スーパーカーブームの先駆けとなった漫画、サーキットの狼。その血湧き肉踊るバトルを現実のものとするため、スーパーカーが日本全国から大集結。決戦の場はスポーツランド菅生。一周 3.7 キロ、アップダウンのきついこの本格的なサーキットで、往年のスーパーカーが一体どんなバトルを見せてくれるのか。入念なウォーミングアップを経て、フォーメーションを整える狼たち。スーパーカーの王座をかけた死闘が今繰り広げられようとしている。BM 版サーキットの狼バトル最終回、炎のバトル。グリッドは排気量順 1558cc のロータスがポールポジション。ヨーロッパはビッグバルブユニットを搭載する最終モデルのスペシャル。サーキットの狼の主人公、久米木雄也こと土屋圭一です。今日はですね、30年前の思い出を振り返ってバトルをしてみたいと思います。30年前の名車たちですね。ロータスヨーロッパのコーナリングを、幻のコーナリングを皆さんにお見せしたいと思います。72年からラインナップされたデタッチャブルトップの GTS がエントリー。結構自分としては好きな車の一つです。今日これ乗れることを楽しみにしてました。古い車ですから、いたわりながらバトルしたいとは思いますが、どこまで行けるでしょうか。排気量はね、あまりでかくないからね、ここから後ろの車にどこまでストレートでついていくかやってみたいと思いますが、いたわります。グループ4にホモロゲートするために開発された生粋のレーシングポルシェ。昔散々ハマってた漫画の主人公になるとは思いませんでしたが、懐かしいスーパーカーっていうか、子供の頃憧れたスーパーカーでバトルできるっていうのはまあ面白いかなと。まあ短い周回数ですが、楽しみながらかつ真面目にやりたいと思います。12気筒以外のロードカーで初めて羽馬のエンブレムが装着された。この車でサーキット入りしたいなと思ってたけども、とても当時は買えなかった。そういうその若い時の夢の憧れの車ですよ。だからそういう懐かしさもあってね、まあ今自動車文化が進んで技術も進んで、今運転する車じゃないけども、当時を懐かしがってね、走りたいなと、そう思ってます、スーパーカーの代名詞といえばランボルギーニカウンタック。はい、お待たせいたしました。まあこのね、 V12 気筒、この太いタイヤ、ガルウィングドア、この格好といえばですね、この手のまあ化け物系といえば木下隆之じゃないでしょうということですね、スーパーカーならではの熱い足をお見せしたいと思います。その名、ミウラとはスペイン語で最も有望な闘牛を指す。まあ30年前の車たちなので、ポテンシャルは、時代を感じるかもしれないですけども、これだけのそうそうたるメンバーが揃ったっていうのが、まあ、車も含めて、すごい、非常に僕は嬉しいです、またその中の一員として走れることを、感謝しています。最高速302キロ、ランボルギーニキラー 365BB。 僕はね、このサーキットの狼世代の頃は高校生で、どちらかというと、まあ、F1 構造であまりスーパーカーは興味なかったんですけども、まあ、最近のフェラーリの凄さのルーツがここにあるというような考えでね、急遽と乗ってみたいと思います。そしてオーバーヒート気味のトヨタ 2000GT に代わって、急遽バトルに参加することとなったのが、デトマソパンテーラ GTS。 イタリア語でヒョウを意味する名前のこのエキゾチックカーは、フォード製の V8 エンジンを搭載し、並みいるライバルたちに勝るとも劣らないパフォーマンスを見せた。
原作では瀬戸内海でのレースに登場した四国の獅子。まあ、アメ車のエンジンなんですごいトルクあるんで、この都合のきつい上りなんかは結構他の車よりいけるんじゃないかなと思ってます。頑張ります。スターティンググリッドに並んだ8匹の狼たち。クラッチをいたわってローリングスタートを採用したため、各車フォーメーションラップに入る。そして再びコントロールラインを通過した時がサーキットの狼バトルの幕開けとなるのだ。いやーすごいね、なんかタイムスリップしたみたいだね。いい絵だよ、すごく。しかしこうして見るとあれだね、カウンタックっていうのは今の車と変わんないよね。とてもその20年30年前の車に見えないわ。20数年を経てもコンディションは上々。ドライバーの緊張感も高まっていく。コーナリングマシンロータスヨーロッパ、直線では抜かれますが、コーナーではその素晴らしさを見せてあげようかな。さあ8台の隊列はほぼ整った。これ左後ろは何、これニノ君。ちょっと溜めちゃおうかな。ハンドなんか横に並んじゃってるもんね、こいつね。なんかフライングするんじゃないかな。 BM 版サーキットの狼バトル、いよいよスタート。ポルシェ308カウンタックが好スタートを決めた。ロータスヨーロッパは早くも3位に転落。ではリプレイ。よっしゃ、あ、ずるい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 。いやー怖い。あ、危ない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 よ、危ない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 ったら危ない危ない危ない。シフトが入んなかった。あんた出てる、あんた出てる、お父さん、あんた出てる。皆さん、あまり急いじゃいけませんよ。忘れないでね、俺を。よしいいぞ。コーナーこんなとこノーブレーキで行っちゃう。吹雪優也、見た見た見たね。もうノーブレーキで行っちゃう。ほらね、前3台が引き離す。しかしパワー排気量を考えてもこのままじゃ終わりっこない。まあ、いい勝負だね。おお、いい勝負だよ、いい勝負。でもコーナーではピッチロールとも大きい308は苦しそう。コーナーはいいよ、ほらカウンタックコーナーよりいいなんて初耳だけど、ほら全然いいよ。膨らみすぎ、お父さん、お父さん膨らみすぎ。あらら、早い早い、タクヤ。最終コーナーで大きく膨らむガンサン308。ドリドリヨーロッパも来てる来てる。この加速で三浦の力を出せ出せ。よし、結構いいぞ。さあ早くもバトルはファイナルラップ。ハラパンテーラブレーキング勝負で池澤三浦をパス。おー暇になっちゃったよ、まだ一周目だろこれ。はい、あと一周頑張って。一方トップグループは、よしちょっとちょっとあなたなんて邪魔をするの。なんかピーターソンみたいなやつだねこいつ。
ケイチ、ほら邪魔だな。ほら遅いぞ。直線はパワーに勝る308だが、コーナーは軽量で S タイヤを履くロータスが断然速い。365カウンタックも詰めてきた。あなたロータスについてくるなんてとんでもない話だよ。コーナーでロータスについてくるなんてね、100年早い。100年。ブレーキングがねちょっと怖いよ。ローターがバリバリいってるし。トップグループの差はほぼ同じ。タイヤの違いだよ。だけどやっぱポルシェってすごいよ。こうやって大昔のポルシェでもねちゃんと走んだもん。いや7000以上回るんだけど、とりあえず7000飛んできますわ。パワーが物を言う上りの最終コーナー、非力なロータス逃げ切れるか。ガラパワーでできるかな。優勝は拓也911、2位は大健闘の土屋ロータス、そして最後の最後で黒沢308をパスした中谷 365BB が3位となった。キャブの調子がいまいちで、はっちゃん、そして D のファンの皆さん、本当にごめんなさい。さあ、30年前の超スーパーバトル行いましたけれども池澤先生、いかがですか。まずこうこういう風に中に入ってるってのは嬉しいよ、自分自身で。あ、自分自身がね、だって入ってたものが本物になってるんだから。あ、そうかそうか。でもこれさ、あの漫画の世界だけじゃなかったわけですよね先生ね。実際こうバトルしてみると、ガンさんいかがですか、ね、いや意外とバトルできましたよね。そうそう、タイヤとかね、いろいろあるけどね、うん、俺はそういうバトルよりもね、ちょうど俺がね、現役の頃憧れてた車なんで、それに乗れた。世界のレベルってすごいですよね。ね、あの今の車と比べちゃいけないけども、あの当時の日本車から見たらすごい車だよね。なおかつね、その頃の車がちゃんとプロが真剣に走れる状態にあるっていうコンディションがね。君大人げなかったね、なんかいきなり行っちゃって。え、早瀬サコンらしいよ。早瀬サコンって性格悪い。あの早瀬サコンってね、早瀬サコンって性格悪い。クールな、クールクールクール緻密なんだよね。うん、で、服部なんかはなんか最初良かったのに。え、最初ってスタート前だけど。あのね、パッケージ的にやっぱストレートちょっと遅すぎだね。いや、ただでもかっこいいからいいや。ただ聞いてよ。ピーターだっけ、あの意地の悪い。いや、あの死んじゃう。最後行く。チェッカー前に死んじゃう。死んじゃうの。いや、せっかくなんかで。死んじゃうんだ、お前。けど、ジノいい車だよね。かっこいいよ。で、パワーとさ、すべて合ってるもん。今乗っててさ、ジャックアンダーでずっと行けんだもん。びっくりした。でもね、最初はね、始まる前は、もっとばらけると思ったんですよ。だけどね、テール2ノーズのバトルができるからね。そっちはどうだったの、中山は。いや、僕のはもう本当にストレートね、メーターで190キロぐらい出ちゃって、合ってるのかどうか分かんないけど、怖いですよね。いいじゃん、夢の世界だから。だから他の車と比べて、もう直線はやっぱりすごいですよ。すごいね。コーナーはね、僕のカウンタックの方が速かったんですけど、でもストレートはパーンっていっちゃう。パンテラもね、直線190ぐらいで、多分365と一緒ぐらい。パンチラ？パンチラ。それ読み上げ上げ。でもコーナーはなんかね、アンダー出るとその2トントラックでアンダー出てるみたいな感じですよね。っていうかね、コーナーがどのものがいいの。タイヤで違うんだけど、履いてるタイヤで。だけどちゃんと走れるコンディションに合うっていうのは、そういうこと。ちゃんとこうみんながバトルしてるっていうのはすごいじゃない。その位置にいるっていうことが。これやっちゃう。いなかった。単独走行。だって死んじゃう役なんだ。沖田は結核で遅れてくんだもん。そう。しょうがない。で、あの浜の黒ひょうは誰でしたっけ？カウンタック。カウンタック。あ、俺ですよ。ね、浜の黒ひょう。そんな感じ。いやもうね、細かいことはどうでもいいんですよ。ガルウィング見てくださいよ。三ヤンゴの太いタイヤ。おしゃれ。あのウィング、あの低さ。やった？人の狭さ、首の痛さ。これがスーパーカーでしょ。でバトル中やった。ちょっと見てよ。木下君の人生そのまんまだね。どういう意味？派手。派手ね。まあということでですね、まあ池澤先生を交えまして、当時のサーキットの大神バトル、まあこんなバトルが本当に実現するとは思いませんでしたけれども、皆さんいかがだったでしょうか。非常に素晴らしいバトルだったと思います。懐かしかったよ。
25年前サーキットの狼で描かれた激しいバトルが決して漫画の中だけのものではなく実際にも成立するドキュメントであることが証明された。これは作者池澤聡先生が当時から多くのスーパーカーを乗り継いでそれぞれの車の特徴をしっかりと把握していたからこそできたこと。新世紀になってもサーキットの狼吹雪雄也はスーパーカーの魅力を伝える伝道師として生き続けるのである。